どうもショッピです。今回も動画をご覧いただきありがとうございます。はい、ということで今日もやっていくんですけども、最近ですね、やっぱこうやることがすごくわーって忙しくなっちゃいまして、そうなかなかスッキリ空間に行きながら外に行って皆さんに家をお届けするってことがちょっとなかなか頻繁にできてない状況ですね。はい、でも今日はこの後東京の方に向かいますので、はいはい、行きます。それにしても今日またこのソファーの上で寝てしまいました。2時間ぐらい横になって爆睡してしまいましたねなので僕たちにとってはこれは人をダメにするソファーじゃなくて、人をダメにする何でしょう、カーペットみたいな。はい、今4時ですね、午後4時なんですけども、今から東京駅の方に向かいます。この空間おしゃれで綺麗ですね。はい、ということで東京駅に着きました。あとちなみにこの今羽織っているこれ無印で買ったんですけども、まあ似合ってると褒めていただいたので、これも嬉しいです。こんにちは。こんにちは。あ、OK です。ママの、あ、ありがとうございます。はい、ママ、お豆腐ですか。いや、普通に甘いお菓子。あ、そうなんですか。ありがとうございます。いただきます、これ。はい、じゃあまたお願いします。またご連絡します。はい、ありがとうございます。失礼します。はい、ということで終わりました。なんかあっという間の時間でしたね。やっぱ楽しいです。うん、で、じゃあ次は、次の用事がありますので場所を伺いましょう。うわー、懐かしい。ちっちゃい頃よく遊んでましたよ、こういうので。あ、でも今見ても興奮しますね。はい、ということで終わりました。いや、なんか東京っていいですね。こうやってすごい綺麗なところが見えて、うん、僕は好きです。はい、ということでまあ、すっきりした、まあ、家をお届けできたと思いますので、じゃあ今から家に帰ります。はい、はい、ということで帰ってきました。いや、寒かったですね。じゃあ今からご飯食べます。おー、あ、うつさまんじゃないの。うん、美味しそう。今日ラーメンです。いただきます。はい、じゃあ食べましたので、今日まだやっていないトレーニングに行きたいと思います。まあ今夜の10時半なので、まあちょっとどうしよう、空いてるかどうかって感じですね。終わりました。やっぱ気持ちいいですね、運動すると。ああ、爽やかです。なんか邪気とか嫌なことも全部吹っ飛びますねああ、気持ちよかった。おはようございますおはようございます。雨ですね、今日は。めっちゃ雨ってます。今朝の8時ちょっと過ぎなんですけども、ちょっとまあ仕事をします。よし、じゃあ今から、このジュースを作りましょうかね。じゃあ今日はこのオレンジとキウイとバナナと、はい、そしてこのほうれん草を使って、スムージーを作りたいと思います。よし、いい感じですね。よし、キウイの爽やかな匂いがいいですね。これは成功したんじゃないでしょうか。それではいただきます。うんうんうん、あ、めっちゃ爽やかで美味しいです。ほうれん草の味一切しないです。オレンジとキウイの味っていう、あ、これ美味しいです。よいしょ。はい、ということでやっていくわけなんですけども、先ほどですね、パソコンをこうぐりぐり見ていたら、で、過去の写真見てたんです。そしたら自分が最初に一発目断捨離した時の画像写真っていうのが出てきたんです。で、面白いなと思いまして、で、しかもその中で、あ、
これめっちゃ捨てたなとか半分以上がこれで占められてるなみたいなものもありましたので、今回はそれの何でしょう、最初に断捨離したもので多かったものトップ5みたいなものをシェアできたらいいかなというふうに思います。このチャンネルを登録してもう日が長い方っていうのはもう僕が最初に断捨離した時の話ってもう何回も何回も聞きましたよ、しつこいですよっていうふうに思っちゃうかもしれないです。ただその最初に断捨離したものの中でどれがどういう割合で多かったのかっていうのはまだシェアしていなかったので、今回シェアしてみようかなというふうに思います。そもそも僕がなんで断捨離をしたのかっていうお話を、まあ、簡単にシェアするとですね、まあ、2015年の1月から僕はその輸出ビジネスっていうのを始めて、そこで収入を増やそうと頑張っていたんです。でそれが4月に終わりまして、で卒業式っていうのがあったんです。でその卒業式にある会社の経営者さんが参加をしていまして、ゲスト講談をしていました。当時の僕からしたらその会社の経営者さんってもう本当にもう年収運を稼いでる方で、雲の上の上の上の存在、もう大気圏の存在まで行ってたんですよ。なのでもうどうにかしてお近づきになりたいなとか、顔を今、まあ、覚えてもらいたいな、もうなんかこの目の部分だけでも覚えてもらえたらいいなっていう感じがしましたので、そう、なんとかしてお近づきになりたいなって思ってたんです。でそしたらその講談の最後の方に限定5名で僕との約束をしてくれた方に特別にプレゼントを差し上げますというふうに言ってくれたんです。でもうすかさずはーいって手を挙げて、もうその人の約束をこう聞きに行ったんですよ。でそしたら、60リットルのゴミ袋を20袋分捨ててくださいという、まあ、そういう指令があったんです。でその指令を受けて家に帰る道中で100円ローソンでゴミ袋を買ってきてですね、で家に帰ってもすぐにもう60リットルのゴミ袋にもうボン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 ぶっ込んでたっていう感じです。でちなみに僕が断捨離をする前の部屋っていうのは品川に住んでいて、まあ、こういうお部屋だったんですよ。そう、まあまあまあありきたりのお部屋かな、よくあるお部屋かなっていう感じがしますね。なんかよくわからないものがいっぱい飾ってあったりとか、そう使ってないものがいっぱいあったり、もう今見たらひえーってなっちゃうんですけど、そうあの部屋の状態で起業したのでまあうまくいかなかったですね。そうでまあ断捨離をして、そうこの写真をそのケースに送ったんですよ。でこの写真の中で僕が一番多くそれ捨てたなって思うもの、まず1位からいくんですけども、1位は洋服です。洋服、衣類ですね。はい、もうあのコートとかむき出しになってますし、その時僕マフラー3本ぐらい持ってたんですよ3本もいらないでしょうって今は思うんですけど、当時は3本大切に取っておいておました。でそれもボンボン捨てましたし、高校の時から使っていた練習着だったり、大学でラクロス部の時から着ていた練習着とかっていうのもパジャマ代わりにしてましたし、60リットルのお湯袋20袋分捨てましたけども、その中の半分ぐらいは衣類で埋まってたと思います。それだけやっぱ僕ももともとは衣類はマキシマリストだったということですね。まあ、てかまあ貧乏症だったと思うんですけども、そうもう捨てるのがもったいないから長く使ってるっていう、そういうのがありました。はい、なので1位は衣類です。はい、で2つ目が紙類です。例えば、まあ、卒業アルバムっていうのもそこでボンって捨てたんですけども、それ以上に例えば大学の時に使っていたノート、数学だったり物理だったり、まあ理系なんですけども、大学の時にメモしていた4年分のノートっていうのもなぜか取っといてあったんですそうなのでそういうのもボンって捨てましたし、あとやっぱ本ですね。その当時は Kindle っていうのが まあありましたけども、今ぐらいそんな盛り上がってはなかったです。便利でもなかった。やっぱりまだまだ紙媒体が最強だよねって言われてたと思うんですけども、そう高校大学の時からずっと買いだめしていた本っていうのも、もう本くらいあったので、それもボーンって捨てました。はい、そうやっぱとにかく衣類紙類でも8割いってますね。で3番目なんですけども、雑貨類です。あの置物とかじゃないですか。僕その時サボテンの置物ありましたし、あとは何でしょう、なんかぬいぐるみみたいな置物もありましたし、空になった香水の容器って結構おしゃれに飾れるじゃないですか。なんかそういうのも飾ってたりしましたし、あとはなんか京都で買ってきた
剣のちっちゃいキーホルダーみたいなのも置いてありましたし、なんでそういうのもどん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 ぶっ込んでですね、そう捨てましたね。あと4つ目なんですけども、食器類ですね。僕会社員の時から自炊はしていて、まあ今ちょっと物がないので画像でお見せするだけになっちゃうんですけども、1合炊きの炊飯器っていうのを持ってたんです。で毎晩それ家に帰ってきて、そのご飯の炊きたての状態で食べるっていうのがもう最高に幸せだったんですけども、基本的にその1合炊きのやつを炊いて、その上から卵かけたりとか鮭かけたりで完結してしまうので、なんで他のファミリー向けの、あの自宅から持ってき実家から持ってきたその食器なんかはもう全然つかなかったです。なんでそういうのももうどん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 捨てていきました。なので最後、まあ、あの断捨離の画像を送った直後っていうのは、その1合炊きの炊飯じゃしか僕は持ってなかったと思います。はい、もうそれぐらい、ですね。まあ別にそれがいいとか悪いとかじゃないんですけども、もう僕の場合はそれしか残ってなかったという感じです。あとはなんか別に大量にあったっていうわけではないですけども、当時使っていた iMac っていうパソコンがあるんです。まあ画像に載っている通りなんですけども、こうでっかい 21.5 インチ型の iMac 使ってました。でめちゃくちゃやっぱ画面もでかくて快適だったんですけども、すごい広いデスクトップ使っていても、その中で自分が作業するスペースってもう4分の1以下のスペースで収まってしまったので、うん、まあノートパソコンでいいんじゃないということ で当時ヤフオクで売ってで、10万円ぐらいで売れたので、その中の一部、まあ、大体8万円ぐらいをその輸出の仕入れ式に回して、で残った2万円でレッツノートを買うってことをやってました。そうレッツノートでも全然快適でしたね当時は。 そんな感じで僕が本当に最初に一発目断捨離をしたものの中で多かったものトップ5っていうのを並べてみました。もう最後のなんかやつはあんま関係ないと思うんですけども、そう、まあ、実質トップ4みたいなもんでしたけども、シェアさせてもらいましたけども、いかがだったでしょうか。今回はその物を手放すっていうことをシェアしましたけども、実際はその物だけじゃなくて、例えば一般的な常識だったり恐怖だったり、そういうのも断捨離しましたし、その当時付き合っていた彼女っていうのも断捨離、まあ今回は僕が最初にもう本当一発目断捨離した時に何が一番多かったのかなっていうのをシェアしてみました。はい、ということで今回も動画をご覧いただきありがとうございました。物と一緒に過去の思い出を手放したり、物と一緒に古い価値観を手放したりっていう方が僕は伝えたいですね。なんか物を手放すはいいよっていうんじゃなくて、古い価値観だったり常識だったり自分の中にあるトラウマっていうのもどんどん手放していこうみたいなのをシェアしていきたいんですけども、ただそうすると堅苦しくなっちゃうかなと思ったりとかしてですね。そう、まあでも僕がシェアしたい分野なので、そう、これは、これからもちょっと楽しみにしてもらえたら嬉しいです。